飛行機の翼の上でヨガしてみるチャレンジ。イエーイ。わし高所恐怖症やのになんでやねん。えぐい。バランス完璧や。頼む、やめてくれ。寿命10年縮んだわ。ほら、まだ立てる。天空ヨガ最高や。もう無理や、落ちる。やばすぎ。風強いわ。落ちる。わしもあかん。手離れる。マジでやばいやばい。ダメや、落ちる。わしーざ。はい、これで安定しました。えぐい。わしー